石野陽道の芸術唱歌短歌書、これは万葉集にある。万葉集から借用して書いてみた。歌にもなっている。古い歌である。海浮かば水浮かばね、山浮かば草むすかばね、荻見のへにこそしなめ、帰り見はせじというものになっている。唱歌と書である。次は短歌と書。春の野に草踏み楽しむ妻と我。次、旭日に近い太平我祈る。近いというのは世界のこと。昇る日に塗装を楽しむ妻と我。これ、まあ昇る日にいうのは旭日。旭日というのは、まあ今さっきあったけれど、これも昇る日であるが、これはもうはっきり分かりやすく昇る日にと書いている。終わり。